はい、今回もテイルズ・オブ・アライズ続きからやっていきましょう。ちょっと取り逃しなフクロウがいましたんで、ゲットしに来ました。はい。これで、メナンシアも OK かな？森も賑わってきたかな？とりあえずこれで森に戻るか。よし。じゃあ。戻ります。あらら、クルルに反応あり。うじゃうじゃ、フクロウ。いや、ググりながらいい感じに集めましたね。そして安定の顔である。緑色の髪飾り、水色の髪飾り、紫色の髪飾り、フクロウクイーン人形。ほとんどの泊まり木が埋まったな。まだこんなにいたなんて、正直驚いた。注意深く生きてきたのだろう。生命のしたたかさと言うべきか。一羽一羽は可愛らしいのに、ここまで多いとなんだか壮観ね。圧倒されるわ。フクロウまみれ。なんか一斉に見つめられて落ち着かねえんだけど。フクロウの目ってじっと見つめてる感じがするからね。うん。ほろろ。でもフクロウに出会ったことがないんだけどね。また始まったぞ。まんざらでもなかったんだね。正直これだけ仲間が集まるとは思っていなかった、うん、困っている相手を見るとすぐ助けたがる。おかげですっかり大所帯だわ。俺たちが滅びる瀬戸際だ。運命を変えるためにも力を合わせなければ。背負いすぎなのよあなたは。だとしても俺は運命に抗いたい。君を一人残すことはしたくないんだ。一人で決めたような気にならないで。私だってあなたと一緒に生きるための努力をするわ。うん。フクロウのことだよな。うん。自分たちのフクロウのことよ。話みたいになってますけど。仲が良くて結構だが、そろそろいいかね、ご両人。本当イチャイチャしやがって。どっちの会話だったんだよ今のは。お前が思った方でいいだろ。それより。まだ少し枝に空きが残っているな。まだおるってこと。ここまで来たら埋め尽くさないとって。あ、なんかね、38はいるっぽい。フクロウたちをみんな集めたら。今32やから残り6匹。ダナの各地に特別なフクロウが出現したようです。らしい。ですね。だからまだいるっぽいんだよね。特別なフクロウか。いけるかな。レベル何歩ぐらいやろ。そういや警戒しろ。波の相手じゃない。はい。あ、全然強くない。13レベルや。さあ行くぞ。はい。これに出るムーナコだね。はいよ姫様へ。こいつは丸まって突っ込んでくるぞ。一瞬落ちて。はい。え、なんか40ぐらいありそうだったんだけど。おい、すごそうなの拾ったぞ。そんなに強くはなかったね。でね、この奥か。ここから行くんだけど、なんかね、階段みたいなのがあった気がするよな。こっちか。この奥にいるらしいんだよ。大丈夫かい？なんか、スルトの城のところに。俺っぽいんだよ。はい。
おった。お友達がいるの？でけえ。おお。はあ。何これ？アーティファクトかこれ。お宝。なんと甘美な響きか。そうですか。多分アーティファクトやね。どうやって見るっけ。ライブラリーでこれか。あれ装飾品の引き継ぎ、この奥よね。ほらいました。おろおろお。壊れた機械獣。おろろろろろろ。この開口、偶然とは思えんな。開口ってなんだ。出会いってこと。大げさだよね。はい。いい武具が入ったぜ。ラッキーバンドル。ピンピン引き継ぎ、ああなるほど、そういう系なんだ。そういう引き継ぎ系のアーティファクトばっかりってこと、もしかして。そういうことっすか先輩。あ、この奥でしょ。いましたね。お友達がいるの？堂々と。いやり。うん。ヘリテージコレクターをゲットしました。さあ、私の感性を満たしてくれ。なんかめっちゃ主張してくるやん、ディオハリー。これはライブラリーで見た方がいいな。アーティファクト。スキル引き継ぎ。はあはあはあ、はいはいはい。もう引き継ぎ系か。そうか。そうっすか。いや、ここでね、よくレベル上げしてましたね。こん中だって。でかいから見やすいな。おほろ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 。感じるぞ、古代の波動を。私は感じない。張り合うなって。なんでこんなに主張が激しいんだ、デュアハリー。これか。レベル引き継ぎ。はあ。でも袋の反応ねえからな。あ、これか、これだ。活性化。うわ、ここで。いた。そういうことか。オッケー。また異物を並べて何をしているんです。今のは。うん、彼らの手入れをしていたのか。磨きすぎじゃない。自分の世話はしないのに。だがどれだけ尽くしても彼らは答えてくれぬ。声が聞こえるんじゃなかったの。そうだな。しかしそれだけだ。未だ対話は成し得ていない。
彼らはなんて言ってるの？本当にあんなに磨かれたかったの？確かに私はその魅力に取りつかれ一方的にめでるばかりだったやもしれぬ。今一度彼らと真摯に向き合わなくては。よくも飽きないものですね。でもこうやって並べてみるのも面白いね、うん、これとこれは衣装が似てるし同じ年代に作られたのかも。鋭いな。私も彼らは仲睦まじい関係であると思った。この髪型も可愛いんだよな。私にはさっぱりだ。これは以前にはなかったシミがついに我が声に応えてくれたのか。うん、粘性がありその方向は独特。ああ、フレルダメじゃない。そんなところにうんちしちゃう。フル、もう貴重なものなんだよ。ヒオハリム、手を洗いに行きましょう。お宝、なんと甘美な響きか。そうですか。お宝だ。この開口、これどうなんだろうな。あー、ちょっと下がる感じ。でも結構最近のやつやね。最近って言うのもおかしいけど。偶然とは思えんな。開口って何？出会いってこと。大げさだよね。で、あと一匹はあの探索してないといけない。探索っつうかストーリーを進めないといけないですね。あと他に何かあったかな。まさか終盤ら辺でここ行けるようになるんだね。多分ティオハリム加入時期に行けるようになる。なるほど。じゃあちょっと八重しようかな。ちょっと牧場の様子を見ねえか。少しばかり休憩だ。なあ、アルフェンってなんで辛いの好きなんだ？なんでだろうな。痛みを感じなかったから刺激に飢えてたとか。でももう通覚戻ったんだから関係ないんじゃない？昔からそうだったというわけではないの？そういうわけでもないんだが、なんていうか癖になってしまったというか。わからないでもないな。食も極めると変わったものを求めるようになる。そういう話でもない気がしますが。でも確かにあなたは珍味の類が好きでしたね。どうせなら甘いもの好きになってくれたらよかったのに。私は腹持ちするものが好きだわ。その方が長く動けるし。シオンは質より量。何か言った？いや、なんでもないです。でも前から思ってたけど、シオンの好みってあまりレナっぽくないよね。苦労してきたからかな。力が出る食い物がいいのは同感だぜ。俺は何たって肉だろうと。サラは魚料理が得意なのは自分で釣れるからだよな。単に一番手に入りやすい食材だったからなのだがな。何度もやっていれば自然となれる。魚も美味しいけど、どっちかというとキサラの料理って家庭的だと思うよ。お母さんのを思い出すもん。まあお母さんポジやからな。かキサラよく他の小さい子たちのために作っていたからかもしれないな。してみると料理ってのもその人が生きてきた人生が現れるものなのかもしれないな。キサラはおかんやからな。思い出す、いやめっちゃあるな。あ、これ聞いてない。あと3つ。まったくあの日の化け物、よりによって俺たちの当選もしなくたっていいのに。光の残りはどこにいるのかな。点でバラバラに飛んでったみたいだったけど。目的が何であれ町の近くでないといいがな。あんなのが町を襲ったら大変なことになる。結局俺たちが何とかするしかないってか。
あんなのがあと3匹もいるなんて頭が痛いぜ。暴れがいがあるって思わないんだ。よせよ、そこまで命知らずじゃねえって。これいつの時。それにやらなきゃならないことがあるのにバカやって死ぬわけにはいかないだろ。うん、そうだね、ごめん。これいつの時だよ。めちゃくちゃあったんだな、そう考えると。よいしょ。で、料理どうしよう。これにするか。うん、我ながら。リュウェル、ちょっと話そう。うん、こんな遅くまで熱心だな。何を読んでるんだ。あ、うん、魔法についての本。この書を最後まで読んじゃいたくて。よくそんな細かい字を眺めてて眠くならないな。全然、むしろ興奮して眠気なんか吹き飛んじゃうくらいだよ。すげえな。でも読めば読むほどまだまだ私の知らないことがたくさんあるんだって思い知らされて、その度にそのままじゃ悔しいからもっと頑張らなきゃって気になっちゃって。それで夜な夜な焚き火を明かりに勉強か。変わったな。そうかな。初めて出会った頃のことを覚えてるか。まだいろいろ隠してた頃だよね。そんなに違う？ああ、太陽と石ころくらい違うな。石ころって、女の子に使う例えじゃないよそれ。悪い。でも変わったって思うのは本当だ。魔法のことだってそんな明けっぴろげじゃなかっただろ。それはそうかも。小さい頃は勉強させられるのが嫌だったし、その後だって魔法は不幸しか呼ばないって思ってたし。うん、魔法そのものへの抵抗感は薄くなった。それは確かかも。結局魔法は力とか知識でしかなくて、それがいいか悪いかは使う人次第。そんな風に思えるようにはなってきたかな。ローに感謝しないとな。え？なんで？いや、だってきっかけは関係ないから。あいつなんか全然これっぽっちも。いや、好きだろうなローのこと。さすがにローが聞いたら。いや、なんかね、恋愛っていう感じ。なんなんだろうな。ティールズは。変わらない方がいいのか？そんな風にムキになれるのも変わった証拠かもな。アルフェにも魔法をお見舞いしようかな。わかった。照れ隠しにしては。これ以上余計なことを言う前に退散する。まずいですね。リンウェルもあまり夜更かししすぎるなよ。もう絶対子供扱いしてるよね。でも不思議と悪い気しない。なんでかな。ふぅ。おぉ、ルル、何かあったら呼んでね。終わりました。リンウェルのあれが、絆がマックス。アクエリアスダムネーション。アクエリアスダムネーションね。アルフェンのおかげでよく眠れたよ。よかったよかった。スキル、スキルパネルじゃなく、これですね。異なる術技で、5連携以上した状態で、三角四角×のいずれか2つを長押しで発動と。なるほど。よし、じゃあメイン進めていくかと行きたいんやけど、あ、もうちょい時間あるから、うん、進めよう。ちょい進めるわ。と、ここですね。
こたびも刺激的な旅であった。行きましょう。いや、ここでファストトラベルは助かるな。いや、また新しい敵とか出てくるのかな。ここはさっきまでの通路の裏側なの。そんな大した技術だ。感心してる場合か。うわ、やばそうなんですけど。ここからは目指す方向が上になる。え、こいつ戦ったことあるよね。が少ないことを祈る。召喚してなかったかな。ねえ、まあいいや。そう、回転切りしてくるやつ。突進は私が止める。降りないか。まとめて片付ける。うん、成功。隠し壁。隠し壁。よし。止める。仕掛ける。上げろ。フリーズランス。くらえい。いけいけいけ。あ、全然そんな強くないよこいつ。危ない危ない。よし、これでいったんじゃないか。よいしょ、爆戦陣。力が高まった気がする。ナイス。それでより多くの人を助けられるな。うん、そうだね。よし、ここはまっすぐでいいよね。ん？なんだここ、茨そっくりじゃねえか。あ、確かに。しかも花まで。本当の花じゃないよ。あのレナの花と同じだと思う。それだけ精霊に近づいたってことか。なあ、前にダナの精霊は俺たちの中にちょっぴりずつあるって言ってたよな。うん、だからレナの精霊みたいに強い意志にならないんだと思う。集まらないからそうなのか、そうならないために集まらないのかはわからないけどね。でもだとすると、ダナの意志は自然な形では決して現れることがないのかしら。そういうことになるよな、やっぱり。もしダナ中の人たちの思いが一つに向かうようなことがあったら、それはダナの意志ってことになるのかもしれない。操られるのでなしに、みんながみんな同じことを考えるってことか。矛盾してるぜ、ありえないだろ。家庭の話だよ、もしそうなったらって。だが仮にそれができたら、レナの精霊に対抗する手立てを得られたかもしれないな。可愛らしいな、衣装が。レナスアルマに封じ込める以外の方法だって見つかったかもか。地表から随分様子が変わったな。それだけレナの深いところに来たのね。すごい。そしていよいよ敵の本体が近いってことだ。
なあ、レナス・アルマがレナにあるって前提でここまで来たけどよ。その先行っちゃダメだよ、ロー。いや、けどよ、もし…ダメだってば。フルー、うん、不安になるのはわかる。だが、一番その不安を感じているものが耐えているんだ。終わり、うん、ここまで信じてきたのだ。今さら迷いは抱かない方がいい。それより別の心配をすべきだ。なんだ別のって。精霊だ。ヘブレクトの35を信じるなら、私たちがレナス・アルマを得るには精霊を倒さなければならない。世界一つ分以上の精霊力を飲み込んだ存在が相手だもんね。そうだったな。変な話だけどよ、戦うとかやることがはっきりしてる分、そっちの方が俺は迷わずに済むみたいだ。ありがとな、二人とも。いいじゃん。床が天井で、天井が床で、目が回りそうだ。なんでこんなことができるんだ。異質やね。生命すら自在にするヘルガイムキルの技術だ。何ができても驚くには当たるまい。いや、こんなの見たら普通驚くだろ。なら一人くらい違った見方をする者がいた方がよかろう。それにこの年にもなると、感情をそのまま表に出すことにいささかためらいを覚えるようになるものでね。年って、そんな言うほどの年じゃないだろ。慌てずともいずれ君にもわかる。そんなもんかね。でもだったらあんたの年まで何が何でも生き延びなきゃね。そうだな。私もその時君の感想を聞くのを楽しみにするとしよう。いいですね。うわ、あれ多分新しい。あ、でも戦ったことあるかな。あ、戦ったことあるかもしれん。うわー、すげー。またまたこれすげーぞ。本当に作り込みがめっちゃ綺麗やもんな。はい、それじゃあ続きからやっていきましょう。こいつはちょっとカットかな。これがあれば武器を作れそうだ。ほい、ファイングミ。あ、こんなとこに白銀のかけら。これあれだよね、関係アイテムだよね。十分なお金になる。絶対ヤバいやつや。うわ、こんなとこで拾えるとは。こいつ戦ったことあったっけ。ちょっとめっちゃマガマガしいんだけど。はい、ナイス。押した攻撃。急に敵まがまがしくなってたよね。よいしょ。オッケー。で、方向からどうしてんでしょうか。あの星、致命傷になりかねる。それを防ぐのが私の役目です。
投降した後にこいつは突進してくるから。はい。なんか食らってる、なんか食らっとる。消えて。おう。キサラめっちゃ撃ってくれるんや。よいしょ。オッケー。確実についてる。あ、またこんな感じ。マップアクションもある。うわ、まがまがしい。ちょっと戦ったことないんで戦います。絶対めんどくさい。待て、分からん。誰の攻撃？やりすぎたかな。これくらいがちょうどいい。よいしょ。バーンストライク。いった。はい。はいはいはい。もう何が起こってるのか分かんねえ。OK。拾ったやつで武器作れんじゃね。マップアクション。ドン。さあ、何が入ってるんでしょうか。おう。強そうな武器だね。あ、CP 減らすやつはありがたいな。次が、これどうやって、こっから来たのか。あれ、わかんなくなりました。どっから来た、あ、こう来たんやな。ここまっすぐ行けんか。うわ、よいしょ。
すぎたかしら。これくらいがちょうどいい。なんかやばいやばいやばい、なんかうんこみたいなふらしてる、毒のうんちみたいな。決めたまえ。はい、これでいったな。これぐらいの相手なら問題ないな。 CP がやばいな。私が行けてないんだな。こいつ強いから好きじゃないんだ。おー、この奥か。うおー、やるか。先に小物からやりたいけども、なんかめっちゃ食らってる。はい、かーい、しないブレイク。やばいやばい、何の攻撃、何何何、何の攻撃。あ、オールはまだ。もう無理はできない。あ、気をつけよう。待って、で、よいしょ。拡散壁。うわ、マジ？やった
た。バッいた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 い。あぶね。よし、一匹目これで勝利。痛いのよ本当に攻撃が。本当に難易度高いよなこのゲーム。マジでいるんだよな。痛い痛い痛い。これ どういう判定だろう。俺食らってる？あ、大丈夫や。いった。痛いねー。よし、オッケー。いてー、勝てー、つれー。ズーグル大百科ってない。頼りにしてるよ。120種類の敵と出会う。私も。何回も開いてすいません。 CP の消費が激しい。でも回復ポイントワンチャンあるかもしれないから。今どういう感じでしたっけ。このまままっすぐ行けばいいかな。敵だらけやん。これでいったでしょ。オッケー。ひらめいたぞ。レベル上がる。野菜くずを細かくして調味料と混ぜれば。また節約の話か。こっちやな。これで合ってるかな。合ってそうや。面倒そうに。あー、これは面倒くさい。マジ。これでいける。よっしゃー。
これはもう連戦パターンなんで。相手も術を使うか。そっちは私に任せて。よしよしよし。これ一番怖いな、誰の攻撃か分かんないってのが辛いな。はい、さあめっちゃ来ますけども、さあ、あ、気持ちいい、めっちゃ気持ちいい。はいはいはい、これが私の過去の敵はそんな HP は高くない感じに設定されてんのかな。あ、やおいわ、なんか ハンマー。はい、大丈夫。はい。多分 HP 柔らかく設定されてる気がしなくもなくもないっていう感じですね。まあいいレベル上げになりますよ。いや気持ちいいね。これでみんなの力になれるかな。いいね、これでいけるのかな。よいしょ。開けてもって、うわこいつらめんどくせえからな。うわ戦いたいやつがいる、やろうず。面倒そうな相手も、
いつは見切れるか。弱点は狙いましょう。あーこいついたなー。なんかあのドラゴンのアッシュみたいなやつでしょ。あ、これ火吹いてくるじゃん。あれ、あ、多分キサラ撃つな。痛い。大地を堪能したまえ。ナイスー。もう一回なんかやばそう。もうブレス、ブレスからの着地。開いた。痛い。何、何の攻撃？わ、なんかにやられたね、俺。アルフェンがやられた状態でクリア。傷を負ったらすぐに行って。ああ、頼りっぱなしになりそうだ。白銀のかけら出ますね。今度溺れってことか。こっちは何もない。あ、またこんな感じね。同じような感じや。無視させてもらいます。ドン。なんか怪しいんだけど大丈夫そう？もうすごい燻製地になってるじゃん。もううまっ、うますぎん。うまいんだけどここめっちゃ。マジ？うめえな。でこっちか。お前とは戦う暇はない。あるね、あそこあるけど逃亡。修羅の合金ってやつが出たね。どこもかしこも手強い敵ばかりね。ほんと、それだけ敵にとって大事な場所ってことだよ。あるいは
過酷な環境で勝手に鍛えられた。どっちだろ。あ、すごい精霊力。話聞いてなかった。水の中を歩いているみたい。なあ、精霊の意志はレナの中心にあるけど、その体はレナ全体と同化してるって話だったよな。ってことは俺たちはもう精霊の中にいるのか。あたりの様子からしてそういうことになるのだろうな。登るほどにレナの精霊力の高まりを感じる。リンウェル、どうした。どうしたリンウェル、気分でも悪いのか。うん、そうじゃなくて、このあたり少し周りより多めに精霊力が集まってるんだ。レナのってことか。うん、それでダナの意志に触れた時みたいに、もしかしたらレナの意志が何を考えているか分かるんじゃないかって。レナの意志はダナと違って強いのよ。下手に接触して操られてしまう危険はないの。多分大丈夫だと思う。レナの意志はレナのものにしか及ばないはずだし、精霊の考えが。すごいまがまがしいけど大丈夫。何かつかめるかもしれない。本当に。でも万が一のことがあるし、私だけでやってみるね。大丈夫か。おい待てよ、そんなもね。リンウェル、急展開、闇だ、真っ暗なんだけど大丈夫そう。一つのはずだった世界がってこと。ん、一つに、それが本当の。もう一人リンウェルがおるんかと思ったよ。これはオビエ。大丈夫かこれ。リンウェル、今のは大丈夫か。リンウェル、意識は無事か。うん、うん、大丈夫だと思う。バカ、いきなり無茶するやつがあるか。本当よ、どうなるかと思ったわ。あ、ごめん、でも少し分かったよ。おびえ考え、うん、気持ちかな。レナの精霊は世界を完成させたがってる。完成ってどういうことだ。何か作りかけだってのか。うん、ダナとレナはね、本当は一つの世界として生まれるはずだったんだ。でもそうならずに二つに分かれてしまってる、それを完成させたいんだよ。一つの世界って何なんだそれ。わからない。ダナとレナが、レナの精霊ははっきりとそう思ってる。ただダナと違って集中するあり方のせいで、それより先に自分が消えてしまいそうになってる。だからそうなる前に自分がダナを吸収することで一つになろうとしている、そういうことか。レナの精霊は怯えてる。でもそれは人間みたいに理屈で考えてるとかじゃなくて、もっと純粋な混じり気のない感情みたいなものだよ。さながら動物のようにか。いや、動物の方がまだ意思疎通が可能かもしれんな。果たして我々を意識ある存在として認識しているかどうかさえ怪しいものだ。だが治水家風の精霊力はどちらの世界にもあるのに、闇と光はそれぞれレナとダナにしか存在しない事実、そして一連の精霊力搾取の要であるレナス・アルマが六属性であること、いずれもリンウェルの話を裏付けている。イバラも同じなんだろうか。ダナとレナを一つにすること、自分が生き延びること。イバラが精霊の一部なら同じように生き延びる。どうしたの。シオンが死ねばイバラは解放されるはずだった。それなのにイバラはシオンが死なないようにした。
理屈からいけば筋が通らない。もしかして茨にはただ自分が滅びたくないという思いしかなくて、その強い思いと力が結果として器であるシオンをも生かし続けたんじゃないだろうか。だとしたら茨に触れた時の痛みは茨自身が自分を守ろうとしたためか。それがもし本当なら皮肉な話ね。精霊はただ望むのみ。それを具体的な計画に整えるのはヘルガイム・キルの仕事だったのだろうな。シオン大丈夫、早く片付けてしまいましょう。それにしても世界の状態すら間違ってるって勘弁してほしいぜ。まったく、精霊が求めるあるべき世界の姿、もし最初から世界が一つだったら、ダナもレナもなくこんな風に戦わずに済んだのかもな。鋭ぶりがもなかったはずよ。でもそれがあったからこそみんなに出会えたみたいな感じよね。何もかも精霊のただ死にたくないって思いから始まってたのにな。飢え死にしたくないから食い物を欲しがる。考えてみりゃ何もおかしくなんかないんだよな。レナもダナみたいだったらよかったの。ヘブレクトの35は言っていたな。ダナとレナで精霊のあり方が違うのだと。一箇所に集まることで強い意志が芽生えたが、その分多くの精霊力を必要として世界を滅ぼしたレナ。集まらずそれゆえ滅びはしなかったものの、強い意志を持つことのなかったダナ。どちらが正しいか私たちの尺度で測れるものでもないのだろうが、どこか人間のありように似ているな。人間の？どういうこと？満ち足りることを知らない者は際限なく貪る。だが何も求めない者はなすところも少ない。レナの精霊も大きくなればなるほどその上はかえって強くなったのかもしれんな。ほどほどが大事、それこそが一番難しいのかもしれないわね。そっか、うわマジか。はい、すごいまがまがしいけどレナの精霊力が集まってるって感じですね。ということで今回ここまでにしたいと思います。ちょっとまがまがしいシオンよろしければチャンネル登録、高評価お願いします。ではお疲れ様でした。またね。